かの失楽園より、よくぞこの納言を呼び寄せた。供物を捧げ、我が深淵に溺れるがいい。ついに会えたのだな、我が同族よ。我が世界は攻撃により、海の底へと沈んだ。しかし、そこで終わりではなかった。終わりではなかったのだぞ。おお、我が深淵により生まれし子らよ。汚れなき者、楽園に住まうべき者たちよ。お前たちの約束の地は、すでに失われた。ようやく眠りより目覚めたか。我が子らの様子を見に行こうではないか。そして、生の嘆きを鎮めてやろうとも。私はかつて、ある地で父祖として、ありとあらゆる生命を生み出した。そう。かつての話だ。沈みゆく定めに抗い続けるあの男。あれにも流れ漂う者としての資質がわずかなりともあるのかもしれぬな。世界を支える柱となる者。たとえすべてが死に絶えようとも残るもの、その悲しみを我らだけが共有する。サジにうつつを抜かし、楽園の日々を無意に過ごすか？よい、しばしその贅沢に付き合うてやろうとも。はっはっは、こそばゆい。実にこそばゆいな。父をもてあそばんとするとは、いい度胸よ。深みに手を伸ばしたならば、溺れると知れ。ういやつよな。かわいらしゅうてかなわぬわ。この納言の深淵に首まで疲れ、我が元へ、さあ、来るのだ。この父なる納言へ供物を捧げよ。さすれば、我が力もて叶えよう。貴様の渾身、なんと矮小なることか。沈め。つなぎ止めよ。ぶっ。うわっ。その深淵よりすべては来たり、すべては父なる海へと帰る。いでよ、我が世界を支えし柱ども。我が宮殿は海の底に沈み、されど、その先に未来を作らん。これでよい。はじめから、こうすればよかったのだ。この海底都市へとよくぞ来た。ただ、父なる納言へ供物を捧げよ。そして、望む褒美を持って行くがいい。糸陶器、我が悠久の夢よ。
さらば深淵に沈みし我が子らよ、焦がれた未来は今お前たちのその手の中にある。どうだ、我が海底都市の暮らしは快適であろう。お前たちはただその深淵に溺れたゆたい、そしてその心までも沈めるだけでよいのだぞ。東京放課後サモナーズ、余人届かぬ深き場所より我はついに帰還せり、父なるダゴンはお前と共に。